戯曲セミナー、今絶賛生徒募集中です。演出家や俳優にもおすすめしたいです。というのは、書いてみることで台本の構造とかを考えることになるので、本を読む力がつくと思うんですよ。これは人の本や上演された演劇を見るときにもすごく役立ちます。なので演出家や俳優、演劇を作りたい人、もっと深く演劇を楽しみたい人とか、そうみんなにおすすめしたいですね。